結果をお知らせいたします。第1ラウンド2000キロトラックの試合は青コーナー赤の工業高等学校十文字実践のテクニカルボール勝ちでした。ただいまより第1ラウンド個人対抗戦50キロトラック級1回戦青コーナー金沢北陽高等学校藤波良太郎選手対青コーナー仙台高等学校丹治悟選手の試合となります。試合の結果をお知らせいたします。第1マット50キログラム級の試合は青コーナー丹沢北陽高等学校藤波良太郎選手のテクニカルボール勝ちでした。ただいまより第1マット個人対抗戦50キログラム級1回戦青コーナー高校の高校学校西田雅也選手対青コーナー農林高等学校小山良平選手の試合を行います。